ションの絵って、まあ、大体1カットあたり平均して4秒ぐらいしか、映画の画面には映らないんですが、今回の展示は、まあ、もちろん立ち止まってじっくり見ることができますし、その成り立ちのようなものも一枚一枚見ることができるので、僕が描いているというよりやはりスタッフが神経を注いでやってくれているものですので、それをね、彼らの、まあ、200人なり300人なりのその映画作りの戦いの、奇跡のようなものをここで感じていただければとても嬉しいなと思いましたし、そういう展示にしていただいたなというふうに思いました。今回展示していただいたものというのは基本的にその映画作りの過程ですので、あれは僕たちにとってはスタッフとのコミュニケーションの過程であり、あるいは観客とどうやってコミュニケーションしようかっていう過程のものなんですね。そのコミュニケーションのためのトライアルのようなものを、皆さんに見ていただける機会っていうのはほとんどないですし、そのどうやって何を誰に伝えようというのを、そういうものが出ている展示ですから、やっぱり来場者の方に広く白い空間に入っていただいて、ぜひ僕たちがどうやってコミュニケーションしようとしているかを見ていただいて、そうするとその作品あるいは僕たちが、今度は来場者の方ともコミュニケーションできたことになると思うんですね。で、今回の、国立新美術館での展示というのは存命のアニメ監督だと初ということなんですが、まだこの先作品作っていくと思いますので、今回ご来場いただいてそこで見ていただいて感じていただけたことというのを多分何らかの形で僕らの制作チームにも伝わってくると思いますし、それを受けてまた新しい作品を作ることができればと思いますので、この展覧会に来ていただければと、とても幸せに思います。よろしくお願いします。